ざまあ、俺のキーボードパクった先輩がプレゼンまくし。俺のデスクのキーボード、先輩が勝手に使ってる。気に入ったらしい。窃盗じゃん。それ大丈夫なのか？それがさ、プレゼンで使うからって勝手に持ち去ったんだよ。許可してないのに。うわ、クソだな。イッチは代わりのキーボードあるの？あるにはある。でも一番使い慣れたやつなのに腹立つわ。そしたら今日の朝、先輩が顔真っ赤にして戻ってきた。まさか、そのキーボードで何かあったんか？実はあれ、俺がゲーム用にがっつりカスタマイズしたマクロキーボードでさ。通常のタイピングだと特定のキーでスキル発動とか誤爆しまくりだったらしい。プレゼン中、タイピングで報告書き出す場面でパニックを起こしてたって。ざまあ、自業自得すぎるわ。今は自分の安物キーボードで黙々と作業してるわ。